西川さんすいません、引き続き、よろしくどうぞお願いいたします。はい。はい、じゃあ植え替えが終わりましたんで、ね、はい。それでちょっと枝が乱れてますんで、はい、不要な枝を取りながら姿をちょっとまとめていくという作業に入りますね。はい、はい、よろしくお願いします。でもうね、こうやって見てちょっとね乱れてるところとか伸びてるところはもうねこの時点で切っていっちゃうとね非常にやりやすいですからね、剪定をしながら、はい、まあやっていくってことでね。で下へ向いてる枝を取ったり上へ立ち上がっちゃってる枝を取ったりは、その辺はもうねこうなってくるとまあ理屈というよりもまあその場に応じたやり方ということでねやっていってもらえればと思いますがね、はい、まあ前にね針金かかってますからね、一定のところに枝はいってるんですが、それでもねもう針金の効いてない部分が随分あるもんでね、それをちょっと調整してあげないといけないかなと思ってねいますんで。でね、ちょっとやっただけでも雰囲気が随分ガラリと変わってきますからね、それがまあ将来のためになっていくわけですから。まあこうやって透かせることでねこれからの枝組みや葉組みを作る上でまあ有効になっていくと思いますからね、このチャンスに今かけてるわけですけどね。特にちょっと間延びしてる枝はまあ取れれば取ればいいし、そうじゃなかったらこういうふうに長い枝があるんですがね、こういう場合にこの奥に芽なくてもここ枝で切ってあげれば吹いてくると、こういうことなんですよね。スカスカするくらいになりますけどね、このぐらいにしとかないとまた後でねふっこみかかってきちゃいますから。この辺がねもう全体的に枝がね多すぎちゃってますんでね、やっぱり必要なものは取っておくことですかね。不必要なものが分かればね皆さんもいいんでしょうけど、なかなかね不必要なものっていうのは難しい話でね。またそれを説明するっていうのもなかなか言葉では難しいですね。なんで不必要なんですかって言われても困るし、どうしてそこが不必要なのかっていうのも理由付けが難しいんですよね。まあ長年やっていくとそういうものが分かっていくという。そう、まあちょっと極端な言い方で申し訳ないですが。長年やってる人じゃみんな分かるんですかってことになっちゃうので、ちょっとね、ちょっと失礼なこと言いましたね。まあそのぐらい問題って面倒なところはあるってことですよね。まあ枝抜きには基本っていうものはあんまり当てはめないですもんでね、枝順だとかそんなことを思ってね、まるっきりそれをなしとしてるわけじゃないんですけれども、あまりにそこへ趣を置いてしまうとやはり動きのあるものっていうのは作ることができないかもしれない。やっぱり木っていうのは動きがあって楽しめるもんですからね。だからその動きって何かって分からないとまたそれもね難しい話になってしまうんですけど、まあ、動きっていうのは面白みということも含めてますからね。
難しいですよね。面白みなんて言われたって面白いか面白くないかってお笑いやってるわけじゃないもんでね、そういう意味の面白みという意味じゃないですからね。なんかちょっと言葉で言いにくいですねこれね。だからこれ何かね質問あって聞いてくださいって言われたって困っちゃうんですよね。聞きたい方は聞きたいと思っても何を聞きゃいいんだかわからないっていうような話になっちゃってね。今はねこうやって大雑把に枝抜いてるわけですよね。これで抜いた形ねいいんじゃなくて、抜いた後に今度は枝の配置というものを考えてますから、まあそのために今抜いてるわけですからね。一応ね、このぐらいすっきりはしたんですけどね。すっきりした後は今度は枝をちょっとね、動かし始めますんでね。はい、これ今下から針金持ってきてるんですが、これは枝を上に上げるということですからね。針金の下から持ってきたってことはこれを上に上げるっていう働きありますからね。逆にかけると上からかけちゃうと下へ下がっちゃって上上がりませんからね。まあこれは前にも何度かも言ってると思うんですがね。今これかけてるのも上枝を上げるという意味でかけてますからね。これで今下がってましたからね、ちょっと上上げたいわけですよね。そうするとこれ自然とこうやってかけてると上がってくるんですよね。逆のかけ方をしたら上へ枝上がってきませんから。力でかけて曲げたり枝を配置してるわけじゃないですからね。針金の使い方によって持ってくるわけですからね。力任せにやってくるもんじゃないですから。でこの辺もねちょっと下がってるからね、ちょっと上げてあげるっていうねことでしょうね。もうこうやってねすでにもう上げとくんですよ。かけてる時に下げてるのを上げといてかけるんですね。そうするともう下へ降りませんから。針金かけてる時には枝はもう1回で決める位置へ持ってったら何回も向こうに持ってったりこっち持ってったりっていうようなことは繰り返さないでください。なんとかやると形成層離れて枝枯れてしまいますからね。今日やったのと明日見たのなんか違うからまたやりましたってことはないようにやってもらわないとね、枝がみんな傷んでしまいますからね。これはもうね最初から残したのはもうこの枝というかね、枝をちょっと裏の方に見せたいのでね、最初から残してるわけですよね。
でこういう枝にはこういう奥に懐枝があると外したくなりますよね。ここの枝の動きを見せたいものですから、ここに葉っぱがくっついてると動きが全部消されてしまいますからね、そういうことも考えてやっぱり懐枝があっていいのか悪いのか、その辺の判断は必要になってきますよね。まだね、頭の方の枝が強いんですよね。一人で外しますけどね。引くことはできてもすぐ足すことはできませんでね。引き算はすぐできるけどね、足し算は数年待ってくださいって話ですからね。かけて小説するより新しくかけた方が仕事はしやすいんですよね。こういうかかったものをやるっていうのはね、非常にやりづらいんですよね。まあこんなところでしょうね。綺麗ですね。すっきりしながら、なんとかね、まとまりましたね。これで、ね、今年の後半で葉が新芽が吹くと吹っ込んでくるのと同時に、来年のそうですね、秋って言ったらもう葉芽がきれいに全て揃ってきれいに棚がもっときれいにまとまっていると思いますね。今のところ手直しということですから、このぐらいのところで、いいかと思いますね。随分まとまりましたね、こうやってね。このぐらいすいておかないと後々困りますんでね。この寂しさなんていうのは一時的なものですから。むしろ枝が見えてね、この方が盆栽らしいってことにつながったんじゃないかと思いますがね。こういうことをしておくと逆に今度新しい芽なり、すごくこう状況によっては新しい枝のなかったところに芽が出たりっていうことも可能でしょうね。はい、これで追い込みかけると、別にですね、そういうことをすることによって奥のところからまた芽が当たりがきますから、これ今度は日が入るもんで当たりが来るんですよね。日陰になってると当たりが来ませんから、そういう意味ではやはりこういうふうに透かせるってことがやはり時によったら必要だということなんですよね。こういう形、こういう吹っ込み具合が私は好きだよっていう方もいますし、いやちょっと俺には寂しすぎて嫌だなって人もおられるかもしれません。でも寂しさというものは解決できますから、それを解決しないなら困りますけどね、来年の今頃言ったらもう解決どころじゃない、あの木がこんなに葉ができちゃったんですかっていうくらい葉ができますから。だから寂しいとかってことはあんまり気になさらないでいいんじゃないかと思いますがね。この方はまたこのぐらいの方が好きだっておっしゃってましたけどね。その人の見方でしょうからね。なんか足元もなんかさっきのより太く見えるような気がしますね。やっぱり枝を透かしたことによって。茶色がなんかしっかり茶色い人出たような気がしますよね。おそらく前回より今度の方が作のりがずっといいと思いますよ。こうね、優しい雰囲気があっていいんじゃないですかね。
まあこんなところでいかがでしょうか。ありがとうございます。ご苦労様でございます。ありがとうございました。またよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。失礼いたします。はい。